私が見てあげるよ。ん？ちゃんとドッキンドッキンって打ってるじゃないの。私の手を跳ね返しそうだわよ。だわよとこだったな。おめえのはどうだ？ん？自分で触ってごらんよ。じゃあな。兄によろしくね。おやすみ。あ、おやすみ。おやすさんによろしく言っとくれ。おい、水ってのは分からないのかよ。あ、やるよ。おい。強烈なカラーで人間を描く黒澤明監督。なんだと？私はこじきじゃないんだぞ。ちゃんと買おうと言ってるからには、れっきとした客じゃないか。どうですかでん、どうですかでん。これは一般には売ってない劇薬なんです。そのんで1時間ほど経つと、ちっとも苦しまずに死ねますからね。あなたもし本当に死にたいなら、これお飲みなさい。中からものすごいうめき声が聞こえてきたんだよ。びっくりして戸の隙間から見てみると、なんだとおいぼれ。どですかでん、どですかでん、どですかでん。父ちゃん。なんでだろう。父ちゃん、僕たちみんな父ちゃんの子じゃないって本当？どですかでん、どですかでん。俺は警察なんか少しも怖くはないぞ。ふん、でたらめで何が証明できるんだ。え、何が証明できるんだ。奇妙な町の奇妙な人間模様。しかしこの人たちはみんな私たちの身近に生きている。悲しく、いじらしく、むごたらしく、そしておかしい人間の歌。いいか、向こうでちょっと止まったときはさっと止まんないからね。はい、わかりました。今度は大丈夫。さあ、やってみよう。思い切ってやれよ。はい。はい、行こう。